タヤランバーインターナショナルの電気暖炉。設置タイプは2タイプ。移動可能な暖炉棚タイプ、壁に埋め込むビルトインタイプ。炎のタイプは電球、映像、水蒸気の3タイプ。ホテル、レストラン、老人ホームなどさまざまな場所でお使いいただいております。東京、神戸、栃木にショールームもございます。代理店も東京、大阪、九州、北海道にあるため設置も安心。詳しい商品情報はホームページから。